皆さんこんにちは、賃貸の正木の中島です。本日私は木津川市木津宮の浦にございますセジュール木津という賃貸アパートにやってまいりました。まずはこちらがですね、ダイニングキッチンスペースとなっております。こちらがキッチンスペースです。キッチンはこのようにオープンキッチンタイプのキッチンとなっておりまして、こちらがシンク、そしてこちらが調理スペース、そしてガスコンロ6スペースとしっかりとございますので、こちらとってもですね、キッチンも広々と調理もおりますので、お料理がしやすい、そんなキッチンスペースとなっております。手元を照らすときにはですね、こちらにライトもございますのでご安心ください。このように上とそして下にもですね、しっかりと収納スペースがございますので、キッチン用品などをしっかりと収納していただけます。またこちら隣にはですね、こちらに冷蔵庫などを置いていただければ、こちらお料理もとてもしやすいと思いますし、こちらにですね、リモコン給湯がございますので、こちらでお湯の温度なども設定していただけるので、とてもですね、便利に使っていただけると思います。そしてこちらがリビングスペースですね。テレビやダイニングテーブルなどを置いていただければ、ご家族皆様で、ご食事などを楽しんでいただける空間としてもご活用いただけます。またこちらは南向きのお部屋となっておりますので、こちら窓を開けますと、こちらですね、広々としたバルコニースペースに出れるので、このように日当たりもしっかりとよく、お洗濯物などもしっかりと干していただける、そんなスペースがございます。そしてこちらダイニングスペースの隣が、6畳の和室となっております。こちらも窓は南向きにございますので、暖かい日差しがしっかりと入ってくるお部屋となっております。収納スペースはこちら、開けていただきますと、このように約1間ほどの幅のある押し入れがございまして、こちら高さの1、2、3段に分かれておりますので、こちらしっかりと物が収納できますので、とても広々としております。またコートなどをかけていただくときには、こちら移動式のハンガーラックなどもございますので、こちらをぜひご活用ください。それではその他の部屋をご紹介したいと思います。まずはこちら奥の洋室からご紹介したいと思います。こちらが奥の洋室となっております。こちらもですね、物の配置がとってもしやすいので、ご夫婦の寝室としてもご活用いただけます。こちらにもこのように移動式のハンガーラックなどがございますので、こちらをご活用いただければと思いますし、収納スペースもこちらにしっかりとございますので、こちら2類やそういったものを収納していただくことが可能ですね。それでは水回りをご紹介したいと思います。まずはこちら出てすぐの扉を開けますと、こちらがお手洗いとなっております。そしてこちらに洗面スペースがございます。こちら人気のシャンプードレッサー、そしてこちらには室内洗濯機置き場とございます。こちらにスペースがございますので、タオルやそういった衣類などをですね、こちらに置いていただいてもいいんじゃないでしょうか。そして奥にお風呂場となっております。お風呂場にはこのように窓もございますので、出ていただくときにですね、こちらの窓を開けていただいて、浴室の換気などもしっかりとしていただけます。そしてこちらが下駄箱と、玄関スペースですね。玄関スペースにはこのように下駄箱もしっかりとございますので、こちら靴などもしっかりと収納していただけます。いかがでしたか？使いやすい 2DK の賃貸アパート、気になるのはやっぱり賃貸条件かと思います。気になる賃貸条件は弊社ホームページをご参照ください。奈良のおもてなし奈良心、賃貸のまさきのスタッフは皆様の部屋探しを全力でサポートいたします。ご視聴ありがとうございました。